全部覚えないですお客さんに人工芝用のスパイクしてくれる。あー、はい。あ、なんかさ、サッカースパイクさ。あ、どこがボルトだっけな。やろうやるよ。あ、これですね、これ。どこやってんの？これ誰の？あ、ちょっと。